いどうも、プロボーラーのイソピーです。はい、今日はね、久々にボールを使ってお話をね、していこうかなと思うんですけども、まあ大して使わないですけどね。はい、で、今日のお話はね、この親指の抜けについて、この親指の抜けってね、めっちゃ大事ですよね。今更ですけども、はい、その今更の話なんですけど、この指抜けを一定にしないと、まあ、もちろんコントロールとかね、まあ、回転とかも一定になりづらい、プラス怪我しちゃったりね、したらせっかくねボーリングしてるのに怪我したら元も子もないんで、まあ、今日はねそういう親指の抜けについてのお話をしようかなと思います。で、この親指のね抜けが安定しないと、まあ、とりあえずまあしっかりね投げれないっていうのはもちろん、あとそのしっかりと抜けないと、まあ、放り投げるような形になってやっぱり回転もつきづらい。ボーリングってね、本当にこの手からボールをこぼす感じですね、こぼれ落ちるような、もともとね普通に振ってたら落ちるんで、それを変に握らず変に引っ掛けず転がすのをサポートしてあげるっていうのがボーリングのね、回転のつけ方で本当にね一番正しいところだと思うんで、まあ、そこをしっかりとね邪魔しないようにね、まあ、ツーハンドとかね、そういうサムレスが回転つきやすいのは邪魔する親指がないから回転がつきやすいということで、どれだけ親指ね邪魔してるかっていう証拠かなと思います。だからそういうところもね含めて今日はねちょっとお話ししていきたいと思うんで、まあ参考になるかなと思うんで、ぜひ聞いてください。まずこの親指の抜け、普段から調整するのに、まあ、大事な要素、まあ、大体2つ、はい、本当はもっとあるんですけど、一般的に言われてる要素2つ、まずボールの親指の穴の縁を削ったりしますよね。そのままだとこの穴がこう開いてるところで、このね縁が角を当たって痛いんで取ります。これをねベベルと言います。ベベルを取るっていうね、そのベベルの取り方によっても全然抜けも変わります。はい、それがまず一つで、もう一つ、はい、そう、テープを貼る。腹の側に貼る人もいれば、背中側に貼る人もいます。これ最後説明しますけど、どっちでもいいです。まあ、日本は背中に貼ってる人が多いです。はい、で、まあ、そのテープをね、貼るのも、この結構上キツキツに貼ってる人もいれば、奥の方に貼ってたりとかね、する人もいるんで、まあ、そこら辺のね、説明をね、合わせてしていこうかなと思います。まず、ベベル、ね、こういうねちょっと色で分かりにくいかもしれないけど、この親指、このソリッドっていうのをね今は入れることが多いです。僕はずっとこれつけっぱなしのやつなんですけど、今はねその着脱式の、ね、スイッチサムっていうのもね、いろいろスイッチグリップとかあとイットとかねいろいろあるんですけど、まあ、もし可能なんだったら多少ねやっぱりトラブルとかもありますし、お金もね、加工賃が高くなったりしますけど、可能ならば僕はスイッチグリップの方がいいんじゃないかと思ってます。ただある程度ねしっかり管理をしないとトラブルになったり、逆にそのプラグとかね穴を埋めたりして出すときに別で料金を取られるところもあるそうです。はい、でまずそのベベルを取る、まあ当たり前なんですけど、まあ、もちろんねこの開けたままのところだったら痛いですよね、角が立って。でこれを取るんですけど、例えばこれ、まあ、上がグリップだとして、この指の腹側を削るときに、まあ、この真ん中を削る人もいれば、この横まで削る人もいれば、本当にこの真横、ね、を削る人もいます。はい、これね、どれがいいっていうことはないです。その人の指に合わせて削るんですけど、結構これね、多いのが、指が抜けが悪いって言って、この上の方ばっかりね、こう削っちゃう人、特にドリダーさんでも昔からやられてる人なんかは結構多いみたいです。普通に三角刀で削るだけじゃなくてベベルサンダーでグワーって、それがいい人ももちろんいるんですけど、それで上ばっかり削っちゃって抜けないって言ってる人、抜けるならいいんですけど、やっぱり抜けないんだったらやっぱ原因があるんですけど、で意外とこの話僕もしたことあるんですけど、このもうちょっと奥のところね、ここら辺がね結構重要で、普通にやってるとどうしてもね上の方ばっかり削るんですけど、これをこう斜めじゃなくてね、こうちょっと水平近くしてしっかり、まあ、ちょっと難しいんですけど、これでそのここら辺りを
あの削ってこうね、ちょっと大げさに書きましたけど、ちょっとすり鉢状みたいな感じであの削ってあげれば意外と抜け変わります。でこのすり鉢状チップにしてあげた方が、あの上をねガバッと取るよりもこのスパンの変化をね感じるのが少ないっていうのはあると思います。この上をねこのガバッと取りすぎるとこの、ね、この指のね握り方も関節当たるところも変わるんで、このスパンがね短く感じるっていうのもあるんですよね。だからここをこの本当にちょっとずつこういう感じで、で上をちょろっと丸くしてあげるぐらい、ね、本当にこれだけであのすっごい指が抜けたりします。じゃ あのそもそものピッチを変えてあげたらいいやんってなるんですけど、本当にねそのここら辺をねから下はほぼほぼピッチ変わらないんで、まあ、指はしっかりと入って持ちやすい感じのまま指が自然に抜けやすいっていう状態を作れます。ただこれをね一定に削るのは難しい。だから僕自分のボールね、あのやっぱ自分のボールってすごいねやっぱ細かく気になっちゃうんで、だから僕自分のねボールのフィッティング一番嫌いです。だからこういうところをあの一定にできるんだったらやっぱりスイッチグリップの方がいいんですけど、ネグザスではやってません、残念ながら。だからねやってないところねやっぱり多いです、はい、でそれプラスねやっぱりあのよそのセンターからそのスイッチグリップとかで持ってこられたけど、やっぱりねあのトラブル、これが取れたとかね、これが割れたみたいな結構多いんで、まあ、そういう面でもね難しいかなと思うんですけど、まあ、そういうところも含めて ある程度の調整っていうのは自分でできるようになった方がいいかなとは思ってます、はい。まあ、ただねこのレベルを削ったりっていうのはある程度やっぱりどうしてもドリラーさんがやることが多いと思います。あとはまあボール受け渡しの時にフィッティングでね削っていただいたりすることが多いと思うんですけども、だからある程度そのしっかりと自分に合うやつを最初に探しておいて、あちょっともうちょっとこういう風に削ってほしいとかっていうところはしっかり伝えた方がいいかなと思います。まあ、でもそれぐらいねレベル重要なんですけど、一気に削りすぎちゃうと緩くなりすぎたり落とすようになったりするんで、本当にちょっとずつね削っていかないといけないんで、まあ、最終的には自分で削れるようになった方がいいかなと僕は思ってます、はい。でただねある程度削っておいたらあとはテープで調整できるっていう人も結構多いです。でそのテープのね調整方法とかも結構ね大事なんですけど、まあ、これ上がグリップとしましょう。でこの真ん中のグリップセンターのこうで、これが真ん中ね、サムホールので、まあさっきと同じこのボールのねソリッドの図で説明したいと思います。はい、この親指テープどこに貼りますか、どこに貼るのが正しいでしょう。はい、いろんな説があります、はい、どうでしょう。まあ、ただね、まあ、これはやめといた方がいいよと思うのはこの真ん中にペターンって、まあ、上が握るんでしょうみたいな感じでまっすぐ貼られてる方、これは結構ね意外と無頓着な方で多いですけど、ただこれね親指ってこう握るじゃないですか。でその時にまっすぐこの指の方向に握ると絶対こう斜めになりますよね、指の腹ってこの上に、ね、向いてることって、まあ、ありますよ、そういう人もおられるんですけど、基本的にはやっぱり斜めになってることが多いんで、その向きに合わせて貼る。僕だったら、ね、この向きになってるんでこう貼ります。でその時 の見分け方っていうのが、このボールをこの持ってこの親指を半分ぐらい抜いてください。抜いた時に見えるかな、この親指のね向き、これに合わせてテープを貼りましょう、はい、ね、この向きに。で黄色いねマーカーとかプロショップだったらあると思うんで、これをマーカーね、この指の向きに合わせてライン入れてそこでテープを貼りましょう、ね、それだったらしっかりと指のね腹のところに貼りやすいです、はい。だから一般的な僕だったらこの真ん中はい、で僕だったらですよ、指の、まあ、腹の方が真ん中よりちょっと左ぐらいからこう貼る感じです、はい。ただこれは腹側に貼る場合です。ただ腹側に貼るなっていう人もすごい多いです。僕はどっちでもいいと思います。
腹側に張ってるやつと背中に張ってるやつと混在してるのはダメだと思いますよ。全部腹側に合わせて、それで合わせてるんだったらそれで問題ないと思います、はい、結局その背中側に貼っても腹側に貼ってもいいんですけど、腹側に貼るメリットとしてはこのテープがね、貼り替えることによってしっかりとそのテープ のしっかりと握れる感覚、滑りにくいとか滑りやすいとか、まあ、その自分に合わせたテープをで調整ができるっていうところがメリット、まあ、デメリットとしてはこの抜けが悪い人とか汗かきの体質の人はその汗かくことによってそのテープとの、ね、接着面がちょっと湿気で抜けにくくなったりとかねっていう人もいます。ただ何も貼ってなかったらもちろんそのソリッドの、ね、面が出ちゃうんで、それもね十分左右されやすいんであんまりね、まあ、結局一緒やんみたいな感じにはなりますけど、で結構ねこのテープを貼るときにそこまで気にしてない人が多いっていうのが貼る深さ、大体みんなね貼る深さっていうのは一定だと思うんですけど、それが一定すぎる人、上にこのね貼りすぎる人、上に貼りすぎるとこのテープのね縁ギリギリまで来ちゃうんで、この引っ張られる時にねそのテープが引っかかったり、それでノリが浮き出たりして抜けにくくなってみたいな人もいます。だからテープはねこの上ギリギリよりもちょっと余裕を持って貼ってあげた方が僕はいいと思います。でテープ貼りたいけどっていうのを貼るとすごい抜けが悪くなるっていう人はもうちょっと奥に貼ってもいいと思います。で重ねて貼る人は1枚目2枚目をちょっとですねこう段差をつけて貼っていくことによって角度がリバース気味になるんでちょっと抜けやすくなったりもします。まあそれならもともとのね、ソリッドのね、位置をピッチをねそういう風に入れたらいいんですけど、あえてこのフォワード、ね握りやすいように角度をすごい入れてテープでこういうね段差を作ってってしてる人多いです。僕も若干そういう風になってます。だからただこのテープ投げるとねこの汚れてきたりとかここのね上のこの角のところが剥がれてきたりとかもするんで、この腹側に貼る人はめっちゃこまめに貼り替えたりした方がいいと思います、はい。でまあ、背中側ねこういろいろ貼るんですけど、意外とね僕、まあ、外人さんのねボーラーさん、まあ、そこまで会ったことないんですけどね、外人さん意外とねこの背中より腹側に貼ってるのがね多いイメージなんですよね。で結構言われるのが向けるのは指がきついからだって、だから緩くしろって言われてるんです。そんなわけないよ、ね、きつくてもある程度レベルの調整とかテープある程度やっとけばしっかり抜けます、はい、僕なんかもこうやって今ね親指でブランブランできますけど、このまま親指だけでも投げれますけど投げたらしっかり抜けます。むしろ僕今これ何も貼ってないですけど、ここからテープ1枚半貼りますからね、ちょっと分厚めのやつ、それでも抜けます、はい。で意外とその向け方とかにもよるんですけど、緩くて握りすぎて向ける人も結構多い、はい。で握りすぎるとどうしてもね、擦れたりっていうのがあるんで、まあ、テープとかしてても向けやすいんですけど、まあ、結局指の抜けって、まあ、そのベベルであったりテープであったり、まあ、力の入れ具合とかねスイングとかでそういうところの、まあ、トータルなんで、一つだけこうすれば絶対に抜けるとかね、そんなこともないです。だからタイプによっても全然違いますし、絶対ということはないですけど、意外とそういうね削り方とかテープの貼り方とかっていうのを意外と何パターンか試してるうちになんとなくねちょっとこういうのしっくりくるみたいなのが見つかると思うんですよ。まずねそこを見つけてください。でそこを見つけてそれをベースにしてこれを変えたこれを変えたで抜けが良くなったのか悪くなったのかっていうのをいくつかやっていくと、そのうちある程度ね、いいよって思うのに巡り合えると思います。ただそのためにどうしても自分だけでやっちゃうとどうしても遠回りになっちゃうん でソリッドなんか削りすぎちゃうと、まあ、打ち替えないと、ね、いけなくなったりするんで、ある程度ねやっぱちゃんと相談に乗ってくれそうなドリラーさんとかに相談するのがいいかなと思います。本当にねきついと力入れずにボール振れるんですごい楽です。で例えばストローカーの方が指はきつい、ローダウンする人は緩いとかね、
言われてる人もいますけど、まあ、全然そんなことないですからね。 PBA の人もよくね、親指だけでボール掘ったりして遊んだりしてるね、画像もある、動画もあるんで、まあ、絶対ね、どっちがいいとか、絶対そうだとは限りません。もちろん親指なんて人によって、ね、向きとかもね、関節とか硬さとかね、ここのね、張り方とかも違いますから、皮がね、だから絶対にそうとは限らないんですけども、とりあえず言えるのは、ちゃんと気持ちよく抜けるまでいろいろやってみてください。親指の抜けはボーラーの生命線です。生命線、生命ですっていうぐらいね、まあ、それが煩わしくて、両手投げとかね、サムレスする方もね、おられるぐらい、本当に調節難しいところでもありますし、シビアなところです。ただ僕ね、ある程度調整とかはめんどくさいですけど、僕そんなにね、指抜けとか気にしたことないんですよ。抜けるから、まあ、細いからとか言われることもありますけど、細くても、ね、抜けない人いっぱいいてるんで、まあ、僕は最初からそういう調整をちゃんとしてもらえる人に巡り合えてたっていうのは大きいかなと思うんで、まあ、その分しっかりとこぼす、ボールをこぼした時の、ね、こぼしながら投げるメリットっていうのも分かりますし、ね、まあ、そういうところも含めてね、いろいろ皆さんにはしていただきたいんですけど、本当にこの、ね、指抜けっていうのは大事なんで、テープの調整で1日かけてもいいぐらいです。練習なんかそんなんいいです。テープ貼りながら調整しながら投げて貼っては投げて貼っては投げてで丸1日使ってもいいぐらいです。特にスペアボール、1投目のボールはある程度いくつか、まあ、1個だけの人もいますけどね、でもスペアボールは基本的にやっぱそれだけなんで、そういう人なんか特にスペアボールは本当に細かく調整して完璧にしとってほしい。でスペアだけでね、スペアだけっていうか、もうスペアは本当にね、もう点数を支える基礎でありますからね。もうストライクも大事ですけど、まあ、スペアがない限りはね、点数絶対まとまらないんで、本当にね、そういう調整は細かくしてほしいと思いますっていう話なんですかね。本当に今日はちょっと触りだけで軽くふわっと話しただけなんで、掘り下げるとすごいいっぱいありますけど、人それぞれね、そういうところも違うんで、他のね、ボーラー、プロボーラーとかもね、そういう動画出してるんで、いろいろ見てもらって、自分に合うなと思うのをぜひ探してみてほしい。はい、本当に大事です。しつこいけど、ね、大事なことは何回でも言う、ね、僕は今年はそれでいこうと思ってます。大事なことは何回でも言います。わからない人はコメントしてもらってもいいですし、まあ、DM もらった方がいいかな、まあ、個人的な話のことが多いと思うんで、まあ、返信とかは遅れると思いますけど、まあ、ぜひしてください。はい、という感じで、今日は、ね、終わりたいと思います。本当に親指大事ですからね、気をつけてください。よろしくお願いします。それでは。